皆さんこんにちは、マリアです。さあ今回の内容はこちら、頼もしい新生空組エクスカリバー、こんなにすごかったということで、先日ですねライブ配信されました空組セリカトアさん、そして春のさくらちゃん、新トップコンビのお披露目公演でありますエクスカリバーね、ライブ配信でなんとか鑑賞することができましたので、こちらのレポをお届けしていきたいと思います。皆さんね、まだ見ていないという方いらっしゃるかと思います。見れなかったという方もいらっしゃると思いますので、ぜひ最後までお付き合いください。それでは早速行ってみましょう。はい、ということで今回私もねこのライブ配信本当に楽しみにしていて、なんせチケットがね取れなかったので、劇場ではね見ることができなかったので、ライブ配信で感激させていただきました。で、私の YouTube のねメンバーシップの皆さんとライブ配信部屋でチャットをしながらみんなで盛り上がってね感激させていただいたんですけれども、本当に楽しかったです。ちょっとね、この T シャツも私の YouTube のメンバーシップのね、アイコンである T シャツ、そして、こういうね、はい、バッグ、アクリルキーホルダーやバッジなどもね、私作っているメンバーシップがあるので、よかったらね、皆さんメンバーシップの方も概要欄からチェックしてください。そして、このエクスカリバー、まずはこちら。作品全体の感想について、ですね。で、エクスカリバーのね、お話はもう皆さんよくご存知の方も多いと思いますし、宝塚でもね、何度も再演しているんですが、この、今回ね、上演された韓国ミュージカルのエクスカリバーというのは初めてだったので、ちょっと今までと違うなって思った方々も多いと思います。なんせ楽曲がやっぱり多い、韓国ミュージカルということで、もう本当に難易度の高い楽曲が多くって、でも聞き馴染みのあるというか、宝塚の皆さんには、こう、あ、どこかで聞いたことがあるメロディーだなっていうね、楽曲が多かったんじゃないかなと、思います。で、新トップコンビお披露目公演ということで、キキちゃんのね、トップお披露目としても、本当にぴったりの作品だったんじゃないかなって思います。やっぱり選ばれし者が、その剣を抜くことができて、みんなをね、束ねて、未来に向かっていくというお話なので、すごくすごく新トップのお披露目にふさわしい演目だなって、思いました。で、もう空組さん、やっぱりね、こういう海外ミュージカルをやるにあたっても、コーラス力が素晴らしいので、まとまりがね、あって、どの楽曲も本当にコーラス素晴らしかったと思います。で、割と、やっぱり主要メンバー以外は、大勢口がね、多いんですけれども、そういうところでも、もう一人一人が本当にキラキラしていて、端っこにいる子までしっかりとお芝居ができていたんじゃないかなって、思いました。で、やっぱりね、私これ、本当に見ていて、いやー、作るの大変だっただろうなっても思いましたし、主要キャストの皆さん歌いっぱなしなので、なんせ。歌の稽古も大変だったろうなと思いますし、この公演期間の喉の状態を保つこと、喉のケアっていうのもものすごく大変だろうなって、思いましたね。でも、そういうところも、本当に、皆さんが新しいチャレンジ、新しい新生空組をもっともっと高めていこうっていう、そのエネルギーに溢れていたような気がして、素晴らしかったですね、本当に。で、まあ、ね、抜擢もありましたので、そのあたりは主な配役のところでね、お話を、していきたいと思います。で、それぞれのね、チャレンジというところで、やっぱり下級生にとっては、こういう別箱公演って、一人でセリフをもらえたりとか、一人で歌うところがもらえたりするチャンスなので、そこに向けてのチャレンジがあったと思いますし、やっぱりね、主要メンバーの皆さんも、さらにこんなに今まで歌ったことがないとか、こんな難易度の高い歌を歌ったことがないとか、そういうね、一人一人のチャレンジっていうのがあったと思うんですけれども、それをね、成長した姿をしっかりと見れた空組公演だったなって、私は思いました。なので、作品全体のまとまりもとっても良かったですし、やっぱり1幕2幕飽きずに、見ることができましたし、あとは、そのフィナーレナンバーというものがなくって、本当に海外ミュージカルとか外部のミュージカルのように、作品のその、本編が終わったら、もう
キャストが出てきてご挨拶のみっていう、その潔さっていうのもまた作品に合っていてよかったんじゃないかなって、うん、思いましたね。宝塚だとね、どうしても最後にフィナーレナンバーがつくんですけれども、それもなくって本編のみで見せていくっていうところも、すごく、うん、良かったなって思いました。これはね、ちょっと、やっぱり劇場で見れなかったのが残念ですが、劇場で見れなかった方も多いと思いますので、スカイステージとか、あ、スカイステージでね、放送されるでしょうかね。版権の問題がありますので、ちょっと微妙ですけれども、でも、ブルーレイはね、出るということなので、まあそういった円盤をね、買って、皆さん、ぜひとも、素晴らしいね、空組の公演、見ていただきたいなと思います。さあ、それではここからは主なキャスト別の感想をお届けしていきたいと思います。もうね、まずはこの方を抜きにしては今回語れないであろうというね、私にとってはもう本当に MVP だなと思いました。こちら、モーガンを演じました真白ゆうきさんですね。いやー、もう今回本当にね、初日の幕が開いてから SNS ではもうこの真白ゆうきくんの話題で持ちきりっていうぐらいに話題になっていまして、いやー、大抜擢ですよね。まだ新人公演内のね、生徒さんですけれども、私は前回ジェームスボンド見た時に、なんで、お顔が綺麗で、すごく落ち着いた佇まいの生徒さんなんだろう。そして男役としてすごく凛としてるなって、すごくね、目に入ってきてた生徒さんだったんですね。で、ずっと気になっていて。で、なんとなく、若き日の、のぞみふうとさん、大門にも似てるなっていうふうに思っていたんですけれども、まさかの今回、こんな抜擢が待っているとは、ということで、まあ、男役さんなんですけれども、今回は、女役として、うん、チャレンジしていて、そのキキちゃん演じるアーサーの、実は、お姉さんという役で、まあね、自分の生い立ちを、こう、恨みつつ、こう、自分が大切なものを取り返すために、いろいろとね、画策をしていくっていう、こう、悪い役なんだけれども、そのさ、悲しみとか苦しみっていうのもわかるし、みたいなところがあって、すごく難しい役だと思うんですよ。で、ともすると、私本当に、この役って、ヒロイン格のお役だなっても思いましたし、ね、運命をやっぱり、こう、呪うというか、そういうところの感情、激しい感情と、でも、悲しみの感情とっていうところを、歌で表現していくところがとっても多くって、一人で歌い上げるナンバーも多かったので、大変だったと思いますけれども、まあ、期待に応えましたね。歌も素晴らしかったですし、お芝居も落ち着いていて、本当にびっくりしました。うん。で、まずビジュアルのね、その美しさっていうのもありますし、男役さんが演じる女役の美しさっていうところで、こう、変に女役を作っていないところもいいなって思いましたし、その凛々しい男役さんのままで美しい女性っていうところが、すごくビジュアルの作り方から研究されてるなって思って、まずそこで、うわー素敵って、うん、登場シーンから思いましたね。で、そこからやっぱりお芝居もすごく落ち着いて安定していましたし、やっぱりユーマリンさんとかね、トップスターさん相手に、あんなに堂々と臆することなく、自分が積み上げてきた役っていうのをしっかりと表現することができていて、なおかつ、一人で歌う大ナンバーも、もうね、高音とか多分すっごく大変だったと思うんですよ。辛そうだったなって思ったところもありましたけれども、それでも果敢にチャレンジしていく。で、チャレンジしていくから、どんどんその作品が進むにつれて歌も安定していましたし、高音も綺麗に出ていましたし、いやーもう本当に脱帽でした。こんな逸材がいたとはっていうね。びっくりしましたね。で、まあ、ね、この作品、本当に、出番としては、ね、主演の、セリカトワさん演じるアーサーで、ヒロイン、春野桜ちゃん演じるグイネビア、そして、2番手のね、ズンちゃん、桜木湊さん演じるランスロット。で、それに加えて、やっぱりこのモーガン、真白ゆうきちゃんのモーガンと、マーリン、若鳥さんのマーリン、もうこのメンバーがほぼ出ずっぱりなんですよ。で、この人たちがやっぱり主に歌い上げてセリフを言っていくので、ここに入っ
って堂々と本当に舞台に立っていることにびっくりしました。なのでこれだけの実力派なので、これから新生空組でもっともっと活躍されると思いますし、まあ、今回は女役でしたけれども男役としてやっぱりもっともっと活躍していかれると思いますので、とっても楽しみですね。で今回ねこの作品にはやっぱりね若手で注目されている私も大好きな千堂なるくんとか、あとはね新人公演で主演を務めていた王子理瀬くんとかも出ていましたので、まあ、そういったメンバーとこれから切磋琢磨ね競い合いながら芸を磨いて男役を磨いて成長していってほしいなって思いました。本当に素晴らしかったです。今回の MVP 間違いないと思いますので、皆さんもねこれからぜひ注目していただきたいと思います。はい、さあそしてマーリンを演じたのがこの方、若戸律さんですね。いやーもう本当に前々から私は大好きだとね公言してきて、もうね実力派の中堅男役として組をしっかりと支えてきましたけれども、今回もまた見せてくれましたね。本当にこのねモーガンとマーリンが本当ヒロインと2番手格なんじゃないかって思うぐらいにその役の比重が大きくって、でもやっぱりこれを若戸律さん、そしてね、真白ゆうきちゃんに与えて、その責任あるポジションをしっかりと演じることができると信じた演出家の先生が素晴らしかったと、思います。ね、若戸律くんもね、やっぱり本当に落ち着いた演技で、その、マーリンとしての役割を果たしてくれて、歌もね、もう本当に多いんですよ、ナンバーが。だから喉もね、大変だったと思いますし、まあ私が見ていたライブ配信では、ちょっとね、一箇所辛かったけど頑張ったっていうところあって、でもそれ以外の部分は本当に聞かせていましたし、若戸律ここにありっていう存在感をまざまざと見せつけてくれましたね。で、マーリンとしてやっぱりそのアーサを導くという役、そしてモーガンのその悲しみや苦しみ、恨みとか全部を自分が最後は責任を持ってしっかりと背負う、一緒にこうなんて言うんでしょうね、滅んでいくというか、そこまでのこうなんて懐の大きさというか、その存在感の大きさっていうのをビジュアルとそのセリフの言い方、声色、歌い方とかで表現をされていて、いやーもうなんか本当に素晴らしかったですね。もうなんかね、こんな頼もしい中堅のね男役さんがねいるっていうのは新生空組にとって宝だと思いますので、まあ、これからもねしっかりと組を支えていって活躍してほしいなと思っています。はい、さあそしてウルフスタンを演じたのがこの方、ユーマリンさんですね。でマリンさんがね今回戦火からご出演されていて、出番としてはそんなにすごく多いわけではないんですけれども、もう見るからにザ悪役みたいな感じで、もう世紀末みたいなめちゃくちゃロックなメイクをして、もう悪いやつとして出てくるんですけれども、もうさすがでしたね。本当にマリンさんは本当に芸の幅が広いというか、どんな役でもマリンさんが演じるともうなんか憎たらしくも見えるし、感動もするし、本当にいい人にも見えるしっていう、そのね、役者としての引き出しの多さですよね。本当に少ない出番でも存在感をしっかりとアピールして、もう、忘れられない、なんか印象にすごく残るように、お芝居をされるので、いやーもうなんかマリンさんが出てくると本当に嬉しいなというか、芝居に深みが出るというか、作品に深みが出るというか、そういうところで今回も大活躍してくださっていて、本当全組にマリンさん出てほしいなって、思えるような方なので、これからもね、ご活躍期待しています。はい。さあ、そして、ランスロットを演じたのがこの方、桜木湊さんですね。で、ズンちゃんね、今回2番手として、アーサーのね兄という役柄をね演じていましたが、ヒゲのねズンちゃんがもうめちゃくちゃかっこよくって、そのビジュアルだけでね登場シーンからもう
でときめいていましたが、私的にね、このね、やっぱアーサー王のお話って、アーサー王に、こう、なんて言うんでしょうね、感情移入する人って案外少なくって、どのお話でも結局ランスロットがめちゃくちゃ男前に描かれているんですよね。で、今回もやっぱり見ていて、本当私だったら絶対ランスロットって思うぐらいにズンちゃんがかっこよくって、ね、こう、兄として、そのアーサーをしっかりと最後まで支えていく決意をしながらも、やっぱりその、グイネビアに惹かれてしまう気持ちも抑えられない。そこの葛藤だったりとか、その、やっぱりグイネビアと、そのね、いけない恋に落ちてからの葛藤。でも最後はしっかりとアーサーを守るっていうその男気。もうそのね、すべてをズンちゃんがすごくすごくお芝居でも見せてくれていましたし、やっぱ歌が素晴らしかったですね、今回。あの、一番安定してたんじゃないかなって思いました、ズンちゃんに関して。歌が。あの、地声でも、その高い高音でも、めちゃくちゃ安定して出せていて、いろいろな音域を自在に操っていたなっていう印象があって、これだけ難しい韓国ミュージカルの楽曲を、本当に自分のものにして表現までしていたので、いや、頼もしい2番手さんだなって、思いましたね。だから今回、その、やっぱりね、トップのキキちゃんよりも、年上に見えなきゃいけないっていう部分のその大きさとかもズンちゃんがしっかりと表現できていましたし、そのビジュアル面でもそうですし、お芝居の面でもそうですし、グイネビアに対するね、ところでもその愛情とか、でもそこの葛藤とかっていうところもすごくすごく表現できていて、私もう本当にランスロットがかっこよすぎて、絶対ランスロットってあのね、そのメンバーシップの皆さんと見ているグループチャットの中でも何度も何度もランスロット絶賛していたんですけれども、いや、それぐらいね、やっぱりズンちゃんだったからこそここまでね、ランスロットの素晴らしさを演じることができたんだと思いますので、これからのね、ズンちゃんが本当に楽しみで仕方ないです。もうね、3番手時代もね、長く長くね、活躍してこられたので、ここからはもっともっとね、楽しんで行ってほしいなと、思っています。はい。さあ、そしてグイネビアを演じたのがこの方、春野さくらちゃんですね。で、今回ね、トップ娘役としてのお披露目公演、トップコンビとしてのお披露目公演ということですけれども、まあね、あの、実力のある娘役さんなので、お芝居そしてね、歌ともにみんなね、すごく安心して見ていられたんじゃないかなとは思いますが、さすがのね、さくらちゃんにとってもやっぱり今回のね、この韓国ミュージカル、難しいナンバーが多かったので、ちょっとね、苦戦していたんじゃないかなっていう部分は前半ね、あの、見受けられました。というのも、あの、すごく地声で歌うところ、そして高音で歌うところっていう両方はすごくやっぱり上手なんですよ。歌唱力としてね、あの、実力もあるので。なので、地声でずっと歌ってる部分、裏声で歌う部分は綺麗なのに、ここのね、地声と裏声の切り替えの部分のところで、かなり苦戦していたなーって前半、思いましたね。だから、ここの部分が、やっぱり感情が先走ってしまう。ね、お芝居も上手な、ね、生徒さんですし、お芝居が好きな娘役さんで、やっぱりアーサー王への思いとか、その女性としての気持ちが先走って、感情が入りすぎたがゆえに、歌が安定しなかった部分が前半あったんですよね。でもそれをやっぱり後半でしっかりとカバーしてきているところは、さすがだなと思いましたし、そのトップ娘役らしからぬ役だったと思うんですよ、グイネビアって。まず最初はね、やっぱり男勝りで戦いもして、その自分も戦いに、戦地に行くっていうね、国を守るんだっていうね、その新しい時代を生きる女の人として、割とたくましい女性なんですよね。で、それをさくらちゃんはやっぱり本当にしっかりと表現できていたなと思いますし、でも後半になってやっぱりアーサー王と結ばれて、でもアーサーが自分の方を向いてくれない、どうしたらいいんだろうっていう、その女心を訴えかける。で、そんな中でランスロットといけないね、過ちを犯してしまう。
そこの葛藤とかっていうところもすごくスムーズにお芝居を流していて、そこのところのね、歌楽曲に関しても本当に聴かせてくれて素晴らしかったなと思いました。そして最後またね、やっぱりアーサーの元に戻るのではなくて、自分はその別の道を歩むことでアーサーを見守って支えていくっていう決断をする、その潔さ、そういう強い女性っていうのも最後しっかりと演じていて、本当にね、ちょっと異色のヒロイン像でトップ娘役としてのお披露目公演ができたのは逆に良かったんじゃないかなって、思いましたね。そしてこれだけの難曲を歌ってすごく勉強になったと思うので、これからのさくらちゃんがもっともっと楽しみになりましたし、やっぱりキキちゃんとのね初めてのそのコンビだったのでどうなるのかなって思っていましたが、すごく相性がいいコンビなんじゃないかなって、私は思いましたね。並びもそうですし、歌声とかもそうですし、なんかこれからが楽しみになりましたので注目していきたいと思います。はい、さあ、そしてアーサーを演じたのがこの方、セリカ・トワさんですね。でキキちゃんにね本当にぴったりだなって思いましたが、なんかヒーローらしいね、やっぱり希望に満ち溢れたキキちゃんっていうのを久しぶりに見れたので幕開き登場からすごく嬉しかったですね。なんか可愛らしいキキちゃんがたくさん見れて、終始私もねそのメンバーさんとのグループチャットでなんかキキちゃんが可愛い、もうすごい可愛いってずっと言い続けてて、そのね希望に満ちてこう溢れて、なんて言うんでしょうね、はつらつとしているキキちゃんが見れたり、ちょっとね戸惑い気味なキキちゃんが見れたりとか、そういうキキちゃんって今まであんまりなかったじゃないですか。やっぱり2番手時代ちょっと癖の強い役が多かったので、こういうキキちゃんが見れたのは嬉しかったですし、やっぱり1幕からその2幕に切り替わる闇落ちをしてしまうところ、お父さんが死んでしまってその悲しみから闇落ちするアーサーの部分っていうのがすっごくその表現がガラリと変わっていて、そこのうまさはやっぱりさすがね、これだけ場数を踏んできて2番手としてもねたくさんの経験を積んできたキキちゃんだからこそだなって思いましたね。もうメイクもその雰囲気、まとっている雰囲気もセリフの言い方も歌い方も全てガラリと変えて、その2つのアーサーを演じ分けたっていうところで素晴らしいなって思いましたし、やっぱりキキちゃんもね、やっぱ楽曲が本当に難しいものがたくさんあったのに、それも全ての楽曲歌い分けて歌いこなしていましたし、やっぱりなんて言うんでしょうね、全ての楽曲において高音で張り上げて終わるような曲が多かったんですけれども、それもしっかりと最後まで声が出ていたので、いやーこれをねこの公演期間全て持たせるっていうのって本当に大変だと思うんですけれども、しっかりと歌いこなしていて、やっぱトップスターさんね、これからトップになるともっともっとね一つの作品で歌う楽曲も多くなってきますので、そういったところで、あ、キキちゃんなんか安定してるな、安心感があるなって思いました。とにかくねもう本当にキラキラしていて、いやこれがトップスターさんになったお披露目の輝きだなっても思いましたし、キキちゃんね2番手時代が長かったとはいえ、やっぱりトップスターとしての輝きはまた違うんだなっていうのを今回このエクスカリバーで見せていただけたので、いやもうこれからキキちゃんがいろんな役に挑戦していかれるのが楽しみですし、ショーのね方のまたキキちゃんのねショースターとしての輝きも楽しみにしていきたいなって思いました。とにかくね新トップスター就任、そして新トップコンビのお披露目公演、まずはねちゃんと初日の幕が開いて公演ができていること本当におめでとうございます。これからもねとっても楽しみにしていますので頑張ってほしいと思います。はい、ということで今回は新生空組新トップコンビプレお披露目公演のエクスカリバー鑑賞レポをお届けしましたが、いかがでしたでしょうか。この動画が面白かった、役に立ったと思っていただけたらグッドボタンを押してもらえると私も励みになります。よろしくお願いします。それでは今日の動画ここまでとなります。皆さん最後までご覧いただいてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。